準備ができそうです。皆様おはようございます。陣馬の滝小学生の部でございます。これから3曲叩きます。まず最初に、源の出陣太鼓、それから2曲目が、富士の巻狩太鼓、3曲目が源頼朝金光太鼓を聴いてください。よろしくお願いします。